まず大前提が一つありまして、私の弟とその家族は帰ってきました。だからお前はもう黙ってろ、お前のとこは終わったんだと言われます。でもなぜ私がこうやって声を上げてるかと言いますと、弟は確かに帰ってきました。家族も帰ってきました。肉体的には自由になったんですが、まだ帰ってこない人のことを背負って生きているのは、外務省の田中仁さんがですね、テレビで安倍政権の北朝鮮外交には戦略が見えないテレビで言ってました。私はすぐツイッターで、当たり前だと、そんなもんないんだと、戦略なんかないんだからってツイートしたんですね。だから本当にこの問題については戦略が必要で、戦略的な外交をしていかなきゃいけないのに、それは全くやられてないと思うことだったんです。あの日朝首脳会談の時に、日本政府にですね、被害者に対する人権とか尊厳とか、そういうものを尊重している。いたかというと、そうじゃなかったと私は思うんですけど、すごい軽視した、あるいは無視したというふうに思うわけです。で、そもそも小泉さんが訪朝して日朝首脳会談をやったのは、国交正常化をしたかったんですよ。国交正常化をすれば、名を残せる。理に当たって拉致問題というのははっきり言って邪魔だったんですよ。ですから、この拉致問題というのを早く終わらしなかった。その証拠にですね、キム・ジョンウン総書記は拉致を認めたと。今まではそんなことはありえないと言っていたのは、総書記が認めて謝ったと言われてますが、それは言葉、肉声でも文字だけで、映像もないし音声もないですから、本当は謝ってほしいんですけども、まあ、謝ったというわけです。でその後に、5人は生存、8人死亡、4人は未入国だということをキム・ジョンウン総書記が言ったわけですね。で、普通に考えて、もしですね、日本政府が一生懸命拉致被害者のことを考えていれば、じゃあ生きている5人はすぐ連れて帰る、死んだと言ってるけども証拠出せて、どこでどういうふうに死んだのか、でもしその証拠が信憑性があって信じることができるんだったら、保証してくれと、賠償してくれというところまで突っ込まなきゃいけなかったのを、5人生存8人死亡と言われて、あ、そうですか、日本は認めたんだから、もう拉致問題は解決済みだという根拠になってたんですね。ですから、それを、じゃあ死んだって言われて、日本の総理大臣がサイン、認めてサインした、その人たちを生き返らせる、つまり、返せというためには、ものすごいエネルギーとものすごい戦略とものすごい知恵、莫大な知恵が必要なわけです。それを実行しているかというと、日本政府、安倍政権は全くしてない。日朝平和宣言に乗っ取った途端に8人死亡は既成事実化しちゃうんです。乗っ取って全員取り返すというのは完全な矛盾なんです。この矛盾をどう打開するかっていうのは大きな問題なんですけど、そのためにはですね、拉致問題の解決ってよく言いますけど、解決って何っていうことをしっかり定義しなきゃいけない。一番若いっていうことはめぐみさんでさえ今年54歳生身の人間です。そして住んでるとこが
北朝鮮です。環境も違う、気象も違う、食べ物も違う、そういう中で万々が一のことがあるかもしれない。それを全員返せと言ったら北朝鮮は解決済みだって言ってる。話は噛み合うはずがないんですよ。ですからそこで解決って何っていうことをきちんと定義しなきゃいけない。これは誰がやるか、安倍さんしかいないんですよ。それを出すから早く自立しろっていう法律なんですよ。24年間拉致されていて帰ってきたら早く自立しなさい。ものすごい冷たい法律だなと思ってるんですよ。で、私安倍さんに言ったことあるんですよ。私は国を訴えますよ、国の不作為で訴えますよ安倍さんっつったら、安倍さん、橋下さんね、国の不作為をね立証するのね大変だよって言ってこいつも言ったなと思いましたけどそのなんかうつら笑いの壁って言うんですよ。杉木さん、国が不作為をね立証するのね大変だよくっそいつも同じこと言うんですよ。拉致問題は最重要課題それを毎日新聞が回数数えてくれた。これは安倍政権、拉致問題は安倍政権の最重要課題ですって言ったの。これ国会とかで5年間で54回も言ってた。で、それからすごい情緒的なことも言うんですね。家族は自身の手で肉親を抱きしめる日まで私の使命は終わらないこれ22回っていうそれは公式の記録だけです。同じこと言ったら去年ですね、同じこと言ったら集会ですよ。集会に集まるので安倍晋三ばっかり集まってる。その中から安倍さん一体何年経ったと思ってるんですかってヤジが飛んだ。もう会場はシーンとしてしまったんですよ。で今年はですね、集会で安倍さんが来てまた同じことを繰り返して、でじゃあ、紅葉があるんでこれで失礼します。で席外したらもう帰るんかいというやつだと思います。ちょっと仕事があるんで帰ります。で帰ったんですよ。で首相同棲とかって見て自分で家帰ってるんですよ。安倍さんは2002年の小泉訪朝についてった小泉さんついてっただけなんです。それからこの問題使えると思ったんですよね。でそれからその時からいろんなその美談とか武勇伝みたいのを自分でリークしてる。平壌で小泉さんに拉致のことを話さなかったら机蹴飛ばして帰りましょうって小泉さんに進言した、そういう武勇伝が流れたんですけど、同席した浦美署の人から聞くと、もうそんなこと言ってないですよ。それを自分でちょこっとリークしてるんですね。あと私が一番腹立ったのは、私は必死で帰ってきた弟を含めて、ね、5人を引き止めたって言うんですよ。日本もう北に戻っちゃダメ、あれ地域局で2週間ぐらいに戻る予定だったんで、私は
必死で彼らを引き止めた。真っ赤な嘘です。止めたのは私です。でそれを私あの被害者を見殺しにした安倍晋三っていう本に書いたんですね。そしたら一昨年、当時の民主党の尾形さんという議員がですね、質問したんです国会で、その安倍さんの議員が止めてないのに嘘でしょ、そんなことはない、私は止めたと、私が事実と違うことを言ってるんだろうが、バッチ外しますよ。議員を引き止めた。で、朝日新聞が当時の福田官房長官、官房長官だった福田さんにインタビューしてるんですよね。その記事によると、安倍さんと中山京子さんが、ご議員をね、もう返したくないから、私のところに来たと。でもその私は、私っていうのは福田さんです。私は本人の意思が一番大事なんだってことを安倍に伝えたら、数時間して安倍さんが帰ってきた。安倍さんは携帯で5人の意思を確認しましたって言ったんでっていうことが書いてあったんですね。それは福田さんの話です。携帯で確認したっていうのはどういう意味かわかんないんですが、安倍さんの携帯で弟の携帯で電話して確認したって言うんだったら、弟携帯なんか持ってません。携帯で確認したと、安倍さんの携帯で固定電話に電話したっていうことも考えられますよね。でもその時に私と弟たちは温泉にいたんです。温泉旅館にいたんです。温泉旅館に安倍さんから電話なんてかかってきてません。確認が起こってるんで、それを見ればですね、一目瞭然ですよ。帰れな、帰れって言ったんですよ。弟には帰れとは言ってなかったんですけど、志村さんにははっきり早く帰れです。ですから止めたっていうのは分かるんですよ。何やったか。経済制裁と拉致問題担当大臣。この2つです。ないよ、何もやってない。で、経済制裁でどうやって被害者を救出するんですかって、私は政府の関係者に聞いたことがあるんですよ。経済制裁をやったらね、蓮池さんね、北朝鮮はね、弱き苦しむんだよ。どうしようもなくなって、日本に謝って、被害者を差し出していくんだよ。だから我々は、広く窓を開けて待ってんだって言うんですね。15年間待って、はい、一匹入ってきましたかって言うのもあるんだよ。アメリカの高官、政府の高官と話をする。で、その通訳が英語でしゃべる。そしたら安倍さんがね、北朝鮮のミサイルが、日本のあんまり人口が多くないところに一発でも落ちてくれりゃいいんだよなって言ったらしい。通訳の人が驚いて、安倍さんはそんなこと通訳していいんですかって。ありがとう。ですから、それがね、1回や2回じゃないらしいんですよ。もう北朝鮮のミサイルが日本のどっかに落ちてくれれば一番いいんだ。そういうことを言う人だ。北朝鮮の脅威を煽って、そして J アラートとか鳴らして、で、日本の国防はきちんとやんなきゃいけない。集団的自衛権も必要だ。そういうことを言う。利用してるだけです。制裁、経済制圧力だ。圧力と拉致問題担当大臣なんて、今加藤さん
加藤さんって厚労大臣ですよ。厚労大臣、片手間で東担当大臣と言われてる。あの人で16人目かな、17人目か知りませんけど、拉致担当大臣で何やってんのよ。で、外務大臣がいるわけですよ。で、拉致問題って外交問題ですよね。外務大臣と拉致担当大臣 その業務区分っていうのは全く明確になってないんですよ。拉致担当大臣がもし外交をやったら外務大臣は怒るわけですよ。私のそれは仕事だってなるんですよ。ですからあれはおっかさりですね。本当に猪木さんが元気ですかとか言わなかった、その時は言わなかったですけど、ね、安倍さんに私はスポーツ外交で北朝鮮にもう40回以上行ってるんだけども、安倍さんはあらゆる手段って言ってるんだから、私のスポーツ外交っていうものを活用する気持ちはないですかって聞いたら、人間外交いかがなのかって。猪木さん、じゃあ安倍さんね、あらゆる手段とか言ってるけど経済制裁以外に何やってますかって聞いたら、経済制裁っていうのはね、イランとかリビアで構想してるんです。答えになってないんですよ。ね、矛先変えて、質問から関係ないことで終わらしちゃう、まあ得意の専門家。で、最後に猪木さんが、でかい声で、加藤担当大臣に向かって、加藤さん、今度は平壌行くんで一緒に行かないかって国会に聞いたら、加藤さんが、今はその時期でございません。あの人が私の本のことを取り上げて工作員まがいのこと言うんですよ。私が私は北朝鮮の工作員の方です。高山局に言わせれば本当に訴えてやろうかと思ったんですが、まあ、国会での発言というのは面積があってなかなか訴えられない。私はいつの間にか北朝鮮の工作員、つまり安倍さんがやってることを批判すると、つまり反日だったと、左翼だ、左翼だ言われるわけですよ。で、私は工作員と。で、地元のその保守系の市会議員に言われたこと、蓮池家は超左翼。うちの父親は教師やってた。だから日教祖。母親は市役所の職員。じゃあ自治領。弟は北朝鮮のスパイ。その兄は左翼に違う。工作員。地球儀、武漢外交とかって世界中飛び回ってた。ただし東アジアにもなかなか目を向けないんだね。それは行けば嫌なこと言われるからですよ。戦後がどうだ、つまり日本の加害者としての責任は問われるんですよ。地球儀外交とか使ってそこから知ってお金ばらまいてるだけじゃないですか。何が外交なわけだと、うん、この前なんかロシアね、プーチンと話して何にもないじゃないですか。領土問題にと全然もうゼロ回答どころかマイナス回答ですから、その拉致問題っていうのは彼らにとっては、いや極右の人たちにとっては日本が被害国であるってことをアピールできるんですね。ですから戦後の加害者
ていう責任を問われたときに、いや、拉致で我々は被害者だっていう、そういうカウンターで使えるわけです。ストックホルム合意ってのがありましたね、2014年に。あれは何を合意したかっていうと、日本が経済制裁の一部解除するんで、北朝鮮は再調査をしますと。で、安倍さんは最初は前から再調査なんか茶番だよって言ってたんですよ。もう北朝鮮全部知ってるから再調査なんかする必要ないんだって言ってた人が、2014年に合意した途端に官邸でぶら下がり会見になって、ストックホルムで合意したって大々的に発表したわけです。日経新聞なんて2桁の人が帰ってくるっていう、そんなことまで書いた。北朝鮮は報告を出したいっつってるのに、日本は受け取らない。なぜかっていうと、その拉致被害者だけじゃなくて、いろんな方が対象になってた。警視総書って言われる人、あとは日本人妻の方々、その家族、それから、終戦前後に北朝鮮で亡くなった方の遺骨の問題とか、それから、まあ、残留している日本人がいるかもしれない、まあ、そういう対象者が多かったんですね。でも、まあ、北朝鮮側は例えば遺骨の問題から報告を出していきますと言ったら、日本は受け取らないって言われてですね、日本人妻の情報も出したいって言ったら、日本は受け取らない。なぜかというと、拉致が最優先、いろんな人からそんな人権に優先度なんてあんのかよという怒りの声が私の耳に入ってきました。安保理で議論しているときに、アメリカと一緒になって率先して制裁かけたんですね。そしたら、そんなストックホルム合意なんて吹っ飛ぶぞと私は思ってたんです。そしたら日本政府は、まあ北朝鮮は気分は悪くするだろうけど、ストックホルム合意だったらまあ大丈夫だということを言ってた。私は完璧すぎるなと思ったんですが、案の定調査委員会解体、調査の中止、当たり前じゃないですか。私が総理大臣だったんですよ。ちょっとありえない話ですけど、安保理で今協議してるから、安保理の結論が出るのって待とうよ。で、結論が出たら国際社会と足並みを揃えて粛々と制裁をやらないわけです。でも、ストックホルムで合意した日本独自制裁ってあるんですね。例えば、万両本号の停止とか。日本独自の制裁で緩和したやつは、そのままにしとくから、ストックホルム合意はちゃんと履行しようね。私だったらやりますよ。それを率先して圧力好きな安倍さんがガーンと圧力をかけるから、北朝鮮が反発してやめちゃったんですよ。で、今もストックホルム合意は有効だ有効だって言ってますけどね。ちょっともうあれに戻るのは難しいんじゃないかなっていう、もう20年なんてありえないって言って、15年目の取材以来については全部受けて20年何社受けたって言ってました。でも報道は15年経って家族は年を取り入院して亡くなった人もいる、かわいそうだ、そういう情緒的な報道しかしない、そんなもん見らんわと、みんな分かってると。そうじゃなくて、なんで15年経ってこの問題が動かないのかを検証してどうやればいいかということを提言するのがあなた方の役割じゃないかと私はみんなに言ったんです。そしたら朝日新聞が弟にインタビューして、ガス問題の解決に向けた橋池薫さんの提言と
被害者に提言させんの。お前らがマスコミの目で見て提言しろにしはトランプっていう人を研究したと思うんですよ。で、北朝鮮はアメリカにも届く核を持ってるんですよ。で、ああいう派手好きで、まあ気分屋で、そのトランプっていう人の性格を研究して、彼ならこっちを振り向くわ。計算の下で金正恩氏は動いたんだと私は思ってるんですけど、ね、それは本人に聞いてみないと分かりませんけど、だから圧力に屈したってのは違うんじゃないかと思います。確かに中国の圧力っていうのは相当効くでしょうけども、日本の制裁で彼らを屈したっていうのは絶対私はありえないと思うんですね。で、南北首脳会談、米朝首脳会談っつって、安倍さん焦ったと思いますよね。嘘だね、すぐトランプさんっつってすぐに出上がってますけど、アメリカ飛んできましたよね。で、台湾のための対話はしないとかって、台湾のための対話って一体何なんだろうってよくわかんないんですけどね。それを言いに行くんだと言って、で、トランプさんが、いや、台湾は大事だっつったら、支持すると。で、帰ってきたら、いや、圧力は継続すると。もう本当にね、恋しない。で、おまけにですね、拉致問題のトランプ大統領っていうのは、なんとかしてくれって思うんだよね。私ね、そしたら、まあ、僕たちの計算かわいそうなんですけど、トランプさんが何とかしてくれる、これでようやくめぐみちゃんに会えると言ってるんで、ちょっとそれはね、ありえないだろう。人権とかって頭にないトランプ大統領ですよ。拉致被害者、その日本人を助けるとは思います？ありえないでしょ。まあ、誰が考えてもある話で、それをトランプ大統領に頼んできたって胸張ってるの、それは私には何もできません、まずいって言ってるのと同じなんですよ。おかしいですよ。他国だの、こんなことは普通の主権国家はありえないんです。でトランプさんはね、米朝会談多分うちやると思ってますけど、その時に、まあ、こういう状況になると、なかなか話に出しづらいでしょうけど、まあ、仮に、心臓が言ってたら、拉致問題なんだけど、どうなんだよって聞いたとしますよね。で、金正恩氏は、いや、あれ、お父さんの時代で終わってんだ。解決済み。それよりも、過去の制裁にしてほしいんだけど、これ請求書だから心臓に渡してくれよ。で、トランプさん、あ、わかったっつって、で、帰ってきて、心臓、あれは解決済みだからね、これ請求書5兆円だっつって、アメリカ金出したくないから5兆円出せる。そう言われたらどうするんですかね。そうしたら、私がさっき言った過去の生産っていうものをテコにして拉致問題交渉するっていう方法を取れない。そういうことを言う可能性ゼロじゃないですよ。解決済み、まあ、ブラッタ見方をすれば、まあ、トランプさんに頼んだんだけど、会談は解決済みだったよ、ごめんなっつって終わるのかな。いや、それで終わらしちゃったら、安倍さんはね、私の任期中に終わらせるとか言って任期伸ばしてるんですよね。なんだか分かんないですけど、まあ、そういうことも考えてるのかなっていうふうに思うぐらいに、本当にそう言われたらどうするのか考えてるんですか。
で、ムン・ジェイン大統領にも頼んだんですよね、南北首脳会談で言ってくれる。いい迷惑だと思いますよ、韓国の人は。でも、ムンさんいい人だから、聞いた。来たから、キム・ジョン氏は、日朝首脳会談の用意があるって言って、それを日朝首脳会談の時に電話で伝えてきたらしいんですよ。安倍さん、それ一言言わない。で、中東かなんか行っちゃったんですよ。そしたらもう、ムンさん怒っちゃって、キム・ジョンが、その、キム・ジョン氏が日朝首脳会談をやる用意があるよって言ってたよっていうのを、韓国の大統領府が発表してるんですよ。安倍さん黙ってんだ。本当やる気ないですよ。で、ヨルダンかなんか行って、北朝鮮と国交を断絶して、支持するとか言ってるんですよね。本当やる気ないんですよ。まだ言ってます、圧力一辺倒。で、その、マスコミも腐ってます。私はたまたまこの首痛くて会社休んで、この南北首脳会談の様子をずっと生で見てたんですね、テレビ、その時だけなんです。で、あの、キム・ジョンウン氏は手つないで北朝鮮側に戻ったじゃないですか。ああ、こいつやるなと私思ったんですね。非常に感動しましたよ。そしたらコメンテーターがあんた判断いるわけです。この作戦の一つだったね、情報作戦のね。で、なんか共同記者会見とかやってると、キム・ジョンウン氏は非核化を言わないとかね、うるせえなって音を消しましたけど、本当に私は、まあ、キム・ジョンウン氏人は、まあ、いろんなその人権侵害とかいろいろやってますよ。でも、私はあれは感動しました、はっきり言って。南北がようやく分断された南北がようやく一緒になれる、まあ、どういう方向でやるかという問題があるでしょうが、これで南北の平和が訪れるという意味で感動しました。ところがマスコミは今度は本当かとか、非核化のプロセスはどうするんだとか、お前ら平和にならない方がいいのかよっていうぐらいのことを書くわけですよ。テレビもそういうわけですよ。朝日新聞でさえ3度目はきちんと行くのかっていうふうに書くわけですよ。私は南北分断ってそもそも日本の責任があるんだよっていう大前提をあんた方忘れてんじゃねえのかって言いたかった。それが頭にあれば変なコメントは出せないんです。まず歓迎するって言われる。それを言わないんです。で、南北首脳、あ、米朝首脳会談中止とかってバーンって書くわけですね。これアメリカはもちろん北朝鮮ももちろん世界にとって中止なんてのは一つもいいことないんですよ。得する国は一つもない。ただ安倍さんが北総演武だけ喜んでるのは安倍さんだけです。菅さんは支持するっつって何でもアメリカの人は何でも支持するんですよね。ですから、まあ、今中止とか言っていろいろ駆け引きやって私は多分やると思います。ですからやっぱり、まあ、仮にたとえですね中止になったとしても、もう世界の趨勢は対話局面になったわけです。もう圧力じゃない、対話だと、対話局面ですよ。だからマスコミももしその首脳会談がなくてもこの対話局面を継続していく努力が必要だっていうくらいは報道しなきゃいけない。中止になったからまるで喜んでるような報道しちゃいけないんですよ。もうその後日朝首脳会談出がらしみたいな会談やって、じゃあどうするんだ。そうですよ、結局ね。本当に難しいと思う。じゃあどうしようか。私は方法が一つしかない。
向こうは解決済みだって言って、16年間も経って日本が北朝鮮のここに誰々が生存しているっていうインテリジェンスを握っていなきゃおかしいと。それを水面下で彼らに突きつけるわけですよ。平壌の近くの ここに誰々さんがいるよね。そしたら彼らは解決済みとは言えなくなるわけですよね。それを発端にして話を進めていく。つまり日本がインテリジェンスを持つ、そして機密情報を持っていなきゃいけない、持ってるかどうかが今後うまくいくかどうかの私は鍵だと。16年経ってから持ってるでしょうねって言いたいですけど、6カ国協議の中で情報機関がないのは日本だけですから。でもやりようによってはね、情報取れると思うんですよ。まあ外務省とか対策本部の人がよく中朝国境に行ったり、あるいは脱北者から話を聞いたりしてますけど、そうじゃなくて海外って何百億ドルか知らないけどばらまいてるお金、お金をかければ情報取れるんですよ。民間の石丸さんという人が北朝鮮の国内で情報提供者と連絡取り合ってるわけですよ。民間でさえそれができるんだから、国が本気になってお金を使えばそういう情報は取れるわけです。ですからそういう日本独自の情報を彼らに突きつけない限り今の状態は打破できない。それがないままで日朝首脳会談をやっても今までと同じです。ああ、さあ私は今果たしてインテリジェンスを持っているかどうか甚だ心配です。ちょっと時間がオーバーしてしまいましたが、一旦ここで止めさせていただきます。